はい、まあ家間のごく開封したんですけど、本日まあ結構何本目か忘れましたが、まあ、バディファイトギガフューチャー4パック開封していきましょう。いや、そろそろディエルマスターズちょっと開封してくださいとか言われそうなんですけど、まあディエマも結構開封してるんでね、バディファイト配信なんで、きっとじゃあバディファイトギガフューチャー4パック開封します。狙いはね、このアジダハーカーのシークレットパックを狙っていきます。まあなかなか4パックじゃ出ないと思うんですけど、あー、ランページソニック、まあいいにはいいんですけどね、変身能力は結構強いんでね、まあかっこいいっすよね、自分が変身できるっつうのは。ただね、うん、まあ僕はヒーローは別に好きじゃない。はい、ドラゴニックリペアウェポン、これ結構使えますね。ツバイダー界、しかもポイントですらね、なんか最近ポイント出ないから、ポイントとか、なんかガチレアとか、せめてガチレア以上、超ガチとか出てくれると嬉しいけど。はい、ラディカルレッグドラゴン。アインダー。シリウスのフォロー。これデッカードラムまあまあいいっすね。全然ダメや。全然ダメやで、このままだと。ラストパック。はい、シークレットは終わりました。そしてなんかただのレアっぽいな、ガチレアですらな。シャギン、うわー、必殺ギガンティッククラッシャー、まあこういうこともあるんですね、こういうこともあるんです。毎回クラタナツは当たるわけじゃないんで、はい、こればっかりはまあどうしようもないということで、今回これで終わりたいと思います。まあ唯一良かったのはこのデッカードラム、あとギガンティッククラッシャーもまあまあ必殺で強いんで嬉しかったですね。まあご視聴ありがとうございました。 See you!